なんとモンスト10周年のコラボは通り部だったと。東京リベンジャーズのコラボが10周年と並行して始まりましたね。びっくりしました。にわかファンデザインくんでございます。東京リベンジャーズ佐野万次郎星6、三谷隆星6、ドラケンも星6なんですね。でパーチンと千冬が星4だと。あれ、竹道は、僕が一番大好きな竹道はここにはいないんですね。なんかフレンドガチャで手に入るようですが、まあ他のとこでも手に入るのかな。ちょっとまだ色々見てないのでわからないですけども、とてもとてもワクワクするというかね。皆さんはどのキャラがお好きですか？大抵みんなマイキーになるのかな。あ、チフユが好きって人も、ドラケンが好きって人もいますよね。僕はもう竹道一択です。あの人間らしさというか、あの親近感があります。まあそんなんいいかさあ、早速引いていくというかですね、10周年の無料オーブ100個いただきまして、こちらも使わせていただくんですけども、東京リベンジャーズの限定キャラ星5以上で、ここで言うとですね、三谷、マイキー、ドラケンのどれかが出るまで今日はやっていきたいと思います。そしてですね、まあ、次回もそのようにマイキーが出るまで、またはドラケンが出るまで、三谷が出たらそんな感じで、三谷とマイキーが出たらドラケンが出るまでみたいな感じでですね、パートを区切ってやっていきたいと思います。今回はね、この3人のうちどれか1人でも出たら終わりたいんですけども、一発目から来てほしいな。じゃあ早速引いていきましょう。お、なんか画面が、この右上のこれ何？あ、グッジョブ。まあおまけでついてくると。出せないか。もらわないといけない。よし、じゃあ引いていきますか。そう、僕はね、コラボガチャのためにオーブは貯めてるタイプです。好きなコラボがあったらやりますと。でね、ちょっと優遇された 24% アップのガチャとか、時々ちょこっとだけやるんですけどね。さあ早速。マイキーかな、まずは。超強いんだろうな、きっと。パパパパ。瞬きはしない？引っ張って。お、瞬きした！よし、行ってみましょう。マイキー、ドラケン、三谷。いや、どれもね、胸が躍りますね。まず一発目は、あ、そうか、星4も出るからね。千冬ですね。あ、ブランコに乗ってる感じなんだ。いいですね。いいですね、いいですね。で、パーチンが出るのかな？うん、パーチンが出て。うわ、なんか熱いな。あれ、え？ちょっと一球言いましたね。え？え？これ誰でもないね。コラボじゃないね。なんか神引きの予感。めちゃめちゃ止まるやん。ここでマイキー！ようこそ。すげえ、一発目から出た。バブ。だね。うおお、すごいね、これ。無料オーブとは思えない神引きだよ。佐野万次郎。どんな感じなの？俺が不良の時代を作ってやる。行くぞ、トーマス！こん中に、ひよってるやついる？名台詞飛び出しましたね。俺、ガキになっていいか？これはダチとは戦えねえ。さあ、まずは10連でマイキーこと佐野万次郎手に入れることができました。皆さんはいかがでしたでしょうか？また明日もですね、ドラケンか三谷が出るまで引いていきたいと思います。そうだそうだ、新しく出たこの辺、海山洞説、これめちゃめちゃ強い、確か侍じゃなかったっけ、違うっけ。あー、でも侍って書いてある。確か、まあいいか立花洞説は知ってるんだけどな、あの九州の方の。ちょっと待ってください。でね、一球何体目だ。そして通るというところですね。あ、外しちゃった。はい、では次回もご期待ください。バイバイ。